ごきげんよう、山口彩希です。今日はラバーオールコーターを歌いたいと思います。この曲は1945年、昭和20年、終戦の時に発表されましたけれども、作られたのは1940年の昭和15年頃に、作られました。実は南洋航路という、船乗りさんの歌だったんですけども、皆さんが知っているラバウル・コータは4番まであります。で、ラバウル・コータの、原曲南洋航路は3番までです。で、歌詞が少し、違ってたりとかあるんですけど、その、歌詞は概要欄に貼っておきますので、また見といてください。戦後ね、美空ひばりさんも歌われていましたし、同志を見送る歌としてね、作られたそうなんですけど、暗い、地下の壕でですね、空襲に耐えている時に、暗い歌は歌わないように、そして折れてしまいそうなね、その心を励まし合って声をかけながらこの歌を、歌われていたということで、ね、すごく内容としては、なんやろ、その当時の私たちには想像ができない、思いを抱かれていたと思うんですけど、明るい曲として今もなおこうして残っているっていうのに、私もこう引き継いで歌っていきたいなと思います。それでは聴いていただきたいと思います。